始まりました特別番組。どうもいつもカツコニックでおなじみの小西克樹です。はい、メリークリスマス、エミリンゴこと加藤エミリです。メリークリスマス、マヤヤンこと内田マヤです。ゴーン、え、ゴーン、何ですか、なんだメリークリスマスっていうのは。12月22日はクリスマッシュの日です。クリスマッシュ、クリスマッシュの日だからメリークリスマッシュと言わなきゃダメです。スマッシュ、知らない、スマッシュスマッシュ、叩いてるのさすがレコンスキルのあれはディープなプレイヤーメリークリスマッシュだから、あ、はい、だからそういう風にやってください。じゃあいきますよ、せーの、メリークリスマッシュゾーン衝撃も合ってるんですか。はい、というわけですね、いつもはね、一から楽しんでるのがバナ TV ですけれども、はい、今日は特別企画ということで、より FF11 のディープなところをですね、探っていきたいなと思って企画しております。よろしくお願いします。ディープっていうのはちょっと怖いですけども、でもなんかいつもと違うんですね。はい、いつもと違います。でも、マヤ、いつもと同じのお願いします。はい、この番組は日本ヒューレットパッカード様の協賛でお届けしています。高級感あふれるデザインと高い性能を兼ね備えたノートパソコン HP MB シリーズの最新モデルと、ハイスペックなのに手頃な値段で買える HP パビリオン H8 シリーズで遊んでいます。はい、ありがとうございます。それでは最初のスマッシュ行ってみたいと思います。はい、プライベートスマッシュスマッシュスマッシュちょっとこれ撮っていいかな。まあ、大丈夫、撮りましょう。じゃあ高速ね。まあざっくり言うとですね、まあ普段自分たちが使ってるキャラクターを、まあせっかくだからみんなで暴露して見せちゃうっていうね、そういうコーナーです。いい、みんなちょっと見せてもらってキャラクターを。はい、怖い。これはちょっと見せませんけども。じゃあどんな感じかっていうのを、まずはじゃあ小西さんから紹介して、トップバッターですか。あ、とりあえず中途半端だけどいい。ぜひぜひ、まずは僕のキャラクターからいきたいと思います。お願いします。はい、というわけでこれが僕の、今使っているキャラクターですね。ベルバーンですね。ベルバーン。時刻はバストゥークなんですか。バストゥークです。へー。はい、バストゥークです。土台もですけど。プロマシアミッション、ちょうど、ちょうどいいね。ちょうどね、プロマシアミッション進めてたのよ、みんなで。なるほど。新規の人とかも結構いたから、じゃあ、もう一つ入りましたね。お邪魔します。お邪魔します。さあ、お、あ、ベッド、ベッド、こう男の一人暮らし、こんな感じだって。なんかもうちょっとほらチェストとかこう置きましょうよ、タンス的なものとか。だってカバンとかはなんかモグサッチルとかいっぱいあるから、いらないんだもん。っていうわけでじゃあね、なんか見せてください。何見たい。アイテムとか。アイテム、はい、おー、アイスブランド、ホラーボール、レームサイズ見切れたら、なんだ、割とその低レベル帯のも入ってるんですね。レベル上げしてた。そうね、レベル上げちょうどしてたんじゃないかな。これ必須ね、オポオポネックレスね、これ。あー、ね、TP 貯めるのにいいですね。これ結構必須ですからね。ドジヤリとか幸運になればいいなと思って持ってるわけ、この尻尾とか。あー、ありますね。そう、あ、なんかそれ持ってるとこう、幸運を呼ぶノウサギの尻尾だよ。じゃあ家具、何か見ちゃう。見ます、見たいです。このベッドに入っている家具、クリスタルリーチダンス。なんでここ入れちゃったんですか。これはもうとにかく入れるもんないから、はい、でちょっと邪魔だったのね。で入れとこうかなと思って、ペッタそこに入れたってだけだよね、きっとな。ひとまずみたいな。ひとまず、ひとまず的な。これはジョブはどんな感じで育ててるんですか。ジョ、あ、見ます、見たいです。ジョブレベルこれあんまやってないんじゃないかな俺。あ、でも青が一番高いのは78かな。あ、今青魔導士なんですね。そう、青忍者ですね今ね。おー、本当だ。結構これ全部取ってないでしょ、ジョブ俺。そうですね、78すごいな。78ってすごくないよ。俺初期からやってんだぜ。そう。本当にあれ95ってなってなきゃいけないと思うんだよね。あ、俺多分この番組やってる人として。装備見よう、装備。何？ダイセクターと。ダイセクター。イフリートブレード持ってる。あ、イフリートブレード。青さん割と使ってっからね。そうですね。そうそうそう、使いました。イクシオンクロックです。いいの着てますね。出ました。これは買ったんですか？これは買いました。これいくらですか？当時は1000万ぐらいで。そうですよね。
高かった。今はそんなにしないと思います。いやでも出たばっかりの時は高かったですよこれ。アメミットマント、アメミットマント当時100万で、はい、あの1週間ぐらいで7000円ぐらいだった。え、何が起きたんですかアメミットマントに。ジラートがちょうどディスク発売して拡張した時に、はいはい、あの競売にアメミットマントってやって攻撃力が10も上がるぞと思って、これプラス1だから10が上がるんだけど、その時に俺ちょうどなんかで100万持ってたのギルがなんかアイテム出て、でそれでこれ高いけどこれ買ったらちょっとヒーローになれるかもと思ってちょっと欲が出て買ったんだよね。で1週間ぐらいしたら7000円になってしまったと思って負け組です。そう、あ、これ取るの大変ですもんね、スイフトペイント。これはね、みんなに協力してもらわないと。やっぱり仲間って大事よ。大事だね。仲間は大事だからね。ね。みんなが。あとプリンススロップスとメガスチャルクと、あとつまリングだね。それ命中上げてますとりあえず。いい装備持ってるじゃないですか。そんなことないよ。本当すごい。そんなことないよ。はい、でも僕のじゃあ僕のはこんな感じでいいですか。はい、そうですね。もう堪能できました。はい、というわけで、ね、私のキャラクターでした。アテレコッターよっ。はい、というわけでなんと今回この番組をやるということで、うん、ツイッターで演じてほしいキャラクターとセリフを募集したんですって、うんうん、言ってましたね、はい、結構来たそうですよ。さあ、というわけでですね、はい、その来た奴らがこの箱の中に入っとるとです。おっとっと、はい、まあまあまあ、こっから引いて演じてもらうんですけれども、うん、はい、まあ、順番が大事ですよね。恥ずかしいことはすみません。恥ずかしくないですよ。イレブンのキャラクターになれるんだぞ。そうだ、こんな光栄なことないよ。頑張っちゃいます。じゃあ私から行こうかな。よし、はい、引いてくれ。はい、頼む。どれとしよう。これ お, お、じゃあ発表してください。ソラジャーブ。ソラージョーブ。え、ちょっとなんか資料がありますか。あ、ありがとうございます。ソラージョーブ。じゃあミニちゃんお願いします。はい、ソラージョーブとはこちらです。じゃーん、ダダン。うん、ミスラですね。あいつや、あのウィンダスの森の奥のガード。読んでるよ。いや、そうです、あの出入り口のところにいるやつでしょ。そうです、そうです、そうです。あー、知りません。すみません、ウィンダス所属だけどダルダルばっかり記憶に残っちゃって、ミスラはあんまり。そう、3人並んでるやつですよ。俺昨日行ったばっかりなんだけどな。そっか、ちゃんと見た方が良かったな。あ、そうです、このポーズが結構あれ可愛いのかな、うん、でちょっと人気なのかもしれないね。うん、そういうことですかね。じゃあこういう風にやってもらいましょうか。あ、いいんじゃない。じゃあやりましょうか。じゃあ行きますよ。はい、お願いします。他の国に行ったらウィンダスが一番いい国だってわかるにゃ。食べ物は美味しいし、昼寝はオッケーだし、遅刻は当たり前にゃ。みんなほどほどに手を抜いて生きてるにゃ。おーい、イエーイ。恥ずかしい。はい、またまた。めちゃくちゃ恥ずかしいですね。さっきこれめちゃくちゃ恥ずかしいですね。どうでした、実際やってみて。いや、恥ずかしいです。じゃあ次のスマッシュはどっち行く。まやちゃんかな。ね、そうだよ、行っちゃう。あ、じゃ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 あ、みなんで。あかんわ、お前の、あれ、あれやで、モグハウスはみんな見たいと思うよ。でもモグはそんなに。じゃあ私先行っちゃいますよ。スマッシュしちゃう。スマッシュ行っちゃいますよ。じゃあ、あちらのカメラに向かってスマッシュを全力でスマッシュやってください。できますよ。はい、プライベートで貯めてね。マヤのプライベートスマッシュ。どうぞ。はい、てなわけで、はい、私のキャラクターをミスラやん。できました。はい、あの顔も一緒なんです。ほんと、そうなんです。で、ファミリオクロークそうなんです。インヨン先に買いました。金持ちですね。なことないです。お母さん入っちゃいますよ。はい、お邪魔します。何もないじゃん、もう。ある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 。ダメだよ、もう何もなくて。ほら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 、なんか可愛い。ほんとだ。端っこの方に行って全体見せてよ。よいしょよいしょ。ほらね。はいはいはい。よいしょ。テーブルの上に何置いてるの。これ、文房具セットですね。もらったやつね。もらったやつね。基本もらったもので
で構成されてる絵なので、まあでも可愛いじゃないですか、女の子らしい絵ですね、女の子らしい感じにしてみました。ほんとだ。さあ、はい、じゃああれ見ましょうかね、オタクの冷蔵庫チェックみたいな感じでノブキンコチェックいきましょうかね。はい、ドキドキ、力出す気とか力出す気なんだろう、もうファミリーオクロークあるのにコットンタブレットとかもいらないでしょ。デスブリンガーとかどっか片付けときなさいよ、使わないから。いるものしかないです、うちブレーとか。あの浴衣とか預けられますからね。あ、え、そうなんですか。着てないんだったら預けちゃってくださいね。はい、もういろんなものがですね、作業台多すぎでしょ、お前興味作業台、え、これセットしてないってこと。ちょっと出せなかったんでしまったんです。おいやめてくれ、そういうのずるいよ、ずるい。いいよ、じゃあ今設置しようぜ、作業台もっとあったとおりして、もっとあったとおりして。じゃあうちちょっときれいに整理しちゃったんだ。やってちょっと恥ずかしかった。お前ずるいな。そんなことないですよ、もう全然。なんで作業台なの。作業台をもうなんか作ったんですよ、あの木工着ようと思って。それで製品とかなんかだったっけ。もう そなんかそうなんです、いっぱい作ってあげるための糧にしてたんですけど、また微妙な気持ち。こういう感じだったんですよ、片付けて片付けて今やれてたじゃないですか。あれない方がいいわ。こんな感じで、まあ、木工してる部屋みたいな感じですね。あ、木工職人の部屋みたいな感じにしたかったこと。いや、したかった。顔赤いけど大丈夫。ちょっと恥ずかしい。物はいいようやね。そうそう、じゃあ、ね、冷蔵庫チェック行こう、冷蔵庫チェック。収納家具は入れてますね、結構。ブリザードさん、ブリザードさんとかいらないぞ、木刀とか。ブラスロットってなんだなんだ。私、手の上げが好きなんですよ。それはいいけどさ、思い出のアイテムとかそういうのないの。あ、そうだね、思い出のアイテムありますよ。お、何持ってたかな。あ、これメープルシールド。違います。ない、覚えてない。何連邦軍正式帽子、これあの昔、私が始めた頃に友達にもらったんですけど、最近かぶれるようになったばっかなんですよ。そうね、すごく大事にしてた、何年越しかでかぶれた私の帽子。やっとかぶれたんだ。今レベルいくつなの。今、白が64が最高です。お結構分かってる。白帽子がメインなんだ。65だね。文句だったんですけど、最近白すごいいいことに気づいて。でも割とちょいちょい上がってるじゃん。はい、踊り子も40まで上がってるし、だいたいサポ割れしてますからね。レベル7でやめるの飽きっぽい。だいたい7で飽きちゃう。ちょっと試しにやってみたんでしょ。だいたいね、だいたいあのみんなちょいちょいやるのってね、レベル7から10ぐらいまでなんで、そっからね上がりづらくなるから、そこでやめちゃうのみんな。そうまさに装備って何持ってんの今は。そうですね、あ、完全に戦闘モードだね。ですね、いっぱいね、どっち、はい、そうそう、お金がなくて買えなくて、いまだにレベル14だね、あれ装備ね、65だね。白星65なんですけど。あれ、ごめん、よく見たらサポ割れしてね、クロマ同士。大変なんですよ、あげるの。ダメだよ、やめてほら、今ならすぐ上がるもんね。そうですね、あれ、これって腰装備できないの。腰は持ってない。持ってない。あ、イワシの切り身ありましたね。イワシの切り身は装備してもしょうがないからね。釣り竿装備してないよ。釣りは持ってないです。腰装備なんて何でもいいじゃん。え、腰、あ、そう、まあそうですね、ただまあ持ってないですね。本当多分ここにあるいらないアイテムを売ったら腰装備買えると思うから。変える次の目標それだね。はい、あのとりあえずこのメインキャラは、あの整理しよう。あ、了解しました。会社の目標として。わかりました。綺麗にしていきましょう。はい、そういうことで。はい、はい、ありがとうございました。アテレコッター。私の番が来ました。はい。もう僕の番はサクサクいきます。さ、何かな。さっくりと。さっくりいきますよ、もう。だって恥ずかしいんだもん。何ですか。ジャコズ。さあ、じゃあスタッフさんお願いします。ジャコズ見たらわかるかもね。そうかもしれないですね。ジャコズお願いします、発表の方。ではジャコズとはこちら、じゃーん。あ、ジャコどうだよ。ジャコどう。ジーに来た人誰よ。ウィンドス調理ギルドの NPC。 あ、これあれだ、野菜炒めみたいなやってる人や。こうやってる人でしょ。それですよ、これ、超人
気高いんですよこのキャラ。これ人気高い。イケメンイケメン。そうそうそう。イケメンイケメン。みんなこれに会いにウィンダスの調理ギルドに行くんだから。すごいアイドルじゃないですか。そうです。ギルドあげてもらうのこの人にかけてもらう。いいんですか。アイドルやって。じゃあいきますよ。はい。オーケー。では照れずに俺の目を見て。ギル足りてねえよ。サンドリアへバストゥークだったらもっと高いぜ。食材も手間賃も。あ？あ？だからもうやらねえっつってんだろ。忙しいんだこっちは。そんなキャラなの？え？ギルならある？俺の目を見て。さあ。金で動く。はい。完璧でしたね。そんなお金になんかちょっとアイドルでしたっけ。アイドル。アドリブを入れたのに。普段 FF をやってたら聞けない彼のセリフまで聞けたんだよ。そうですね。本当だ。確かに。そうですそうです。男でした。お前言ったな。そういうまとめ方はやめなさい。どこで教えてもらったんだ。最後お待たせしました。はい、大鳥です。恥ずかしい。えみちゃんと行きましょうかね。はい。そんなすごいの本当何にもないです。いやいやいや、なんかこのね、なんかいやらしいわ。いやらしいわそれ。あの皆さん本当にいろいろ期待してると思うんですけど、本当に何もないです。あなた。ないですから。あのバナ TV 始めるときにプレイ時間書いたでしょみんな。書きました書きました。ツイッターですごいことになってましたからねあなたのプレイ時間は。でもエミリーの周りでは全然それやってない方だから。違うあなたの LS がおかしいんです。それはそうなんですけど。じゃあ、はい、申し訳ないんですけども、はい、プライベートスマッシュというのをですね、はい、全然あちらのカメラの方に、はい、じゃあ全力で、全力で、はい、お願いします。ますよ、加藤エミリのプライベートスマッシュ。何やりたかった？スマッシュ。はい、じゃあやってください。はい。はいはい、はい、これがメインのキャラです。かわいい、タルタルだ。コサージュつけてんだね。そう、コサージュが好きなので、はい、いつもだいたいあのなんか戦闘中とかじゃなければつけてますね、うん、へえ、どんなモグハウスですかね。普通のモグハウスです。ワクワク。でもモグハウスだいぶいじってないので、うんうん、もう1年ぐらいは変えてない。俺も全然変えてないよ。プレイした時から変えてないもん。あ、そうですか。私も変えてない、うん、ブロンズベッド以降。あれ、でも一時期すごい多かったんですけど、うん、あまりにもモグハウスがちょっと重くなりすぎちゃったので、うん、これ女子の部屋でしょ。でもほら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 、入ったらすぐベッドだからね。でもこれもうだいぶ片付けたんです。これいつ片付けたの。でもう本当にそれが1年ぐらい前。あ、1年ぐらい前か。はい、なのでこのランプはね、この間のお誕生日だったので、同じリンクシェルの人からもらいました。あ、すごい。あのランプかわいいですよね。なんかすごい、でもさ、ウィンダスっぽいよね、なんかですね、全体的に置いてるものとかね。ちょっとこう色はなんとなく揃えられるものは緑系でと思って、このテーブルとかランプとかもね、これも緑に揃えてみました。このチョコボのこれももらいました、うん、フレンドから。そうそう、あれお風呂、後ろのやつは。そう、あのタルタル用のお風呂ですね。これね。あれいきますかね。はい、はい、お待たせしました。でも本当にちょっとあんまりいいものないんですけど、うん、ごめんなさい、ゴミもちょっと入ってるんですけど。あれ、コカ肉とかいらないですね。コカ肉いらないですね。店売りしようと思ってすっかり忘れてますね。前にちょっと見たことないアイテムがあるんじゃない。なんかありますか。ってかもう全部見たことなさすぎて。どれ気になるの、どれ気になるの、どれ。え、ロ、あ、おい、あ、何気になる。え、な、み、あ、え、どれがすごいの。まあすごい、80台の装備とかある。そうそうそう。え、すごい、いろいろありますけどね。クジャクの古墳持ってる。あ、持ってますよ。俺、もう昔みんなで取りに行って全然出なくてさ。0時になった瞬間に入ったら出るとかっていう噂もあったりとかして、やったんだけど出なかったんだよね。すごい、それを持ってるなんて。うん、金持ちです。いやいやいや、でもこれはあのいろいろあのこれはお借りしてるものだったりしますので。へ
んですよ。それを貸してくれる LS っていうのはすごいよね。あのね、気になるのはちょっと装備の欄見せてもらっていい？装備の、そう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 、これ一十百千万200万。でも200万ギル持ってる。俺40万ギルだったんだ。でも全然お金持ってない方ですからね。だけどまだあともう一キャラいるので、個人プライベートのキャラは。これ持ってない方か。持ってない。違う。もう一個の方もっと持ってないですけど、もう一個のキャラはトリさんと同じくらいの。シーフのレベルを見てごらん。シーフ。でもほら95にはなってないです。まだ。いやいや言うても。あと2個でしょ。なん、すごいサポ割れしてない。してない。すごい。そこ、いや、マヤは頑張ってますから。そこなの、マヤ。自分の中で苦労したものっていうのはありますよ。おお、何ですか。どれだい。苦労したのは、チョコボキャップ。あ、これ陰陽師上絵っていうこれなんですけど、これ召喚師の装備なんですけど、ロメーブのノートリアスなんですけど、ここが21時間プップのやつで。貼ったの？貼りました、貼りました、もちろん貼って、エミ朝の7時に撮ったんですよ、これ。これでも一人じゃ全なかなか撮るの難しくって、ライバルもすごいたくさんいるんですけど、ちょっと特殊なノートリアスだから姿が見えないんですね。あ、そうなんだ、すごい。ずっと F8 あのターゲットもできなくて、で、どうやってどうやんの、ずっと陰道状態でこうジャーって走り回ってるから、それをひたすらこうバファイとかでこうやって止めて、そう、魔法で釣ってみたいな感じで。はいはい、あれかあれか。もう時間になると周りがみんなこう魔法を使って。いたいた。そう、いたいたいた。なので一人じゃ大変だったので、これミクシェルの人に手伝ってもらって。それは嬉しいね。これはね、自分の中では一番価値のあるものだと思ってますね。じゃあ捨てるか。やめてくださいよ、本当に。やばい、怖い怖い怖い、この人怖いよ。レベルもね、全然偏ってるんですよね。レベルこんな感じ。ほら、エミも大体ほら、飽きてるでしょ。レベル5で飽きてる。お前騙されんな。お前大体レベル5で飽きてるって騙されんな。ちゃんと見ろよ、お前。86、95、86、50、81、69、72、66、76、90、93、87。いつ寝てるんですか？先輩、いや、超寝てます。まあ、エミは本当に自分のリンクシェルの中で底辺ですから。皆さん、これはほんの一部ですから、はい、まだまだ入ってくれますから、一緒に遊びましょうね。はい、全然すぐ追いつけますから。はい、というわけで、プライベート、はい、スマッシュでした。アテレコッターよっ。さあ先生、お出ししました。なんでですか。用意させていただきました。先生用に黒い箱にしましたんで。あれ変わらない。まあまあ。じゃあ先生お願いします。いただきます、はい、これ、じゃんじゃん、ストライキングブルー。ストライキングブルー。エミリーちゃんがやるにはちょっとなんかごつい名前ですね。どんなキャラですか。画像が来ましたので、ちょっと見せますね、はい、皆さんにね。こちらです。ダダン。ガルカー。ガルカー。ガルカーだ。皆さん、カンパニエとかでね、お会いしたと、ね、思うんですけれども、斧投げるやつです。ぴったりじゃん。ほんと、あ、ちょっと似てる。ほら、つぶらな瞳にも。ほんとだ。髪の毛茶色だしさ、ほら。ほんとだ。ダダン似てるじゃん。ふだふやつけてこいつ投げる。なんでできる。なんで。覚えた。よし、じゃあお願いします。お願いします。はい、じゃあ。じゃあ、あちらのカメラに向かって。あ、そっか、あれか。はい、いきますよ。はい。いきます。シュッ。おっと、手が滑っちまったぜ。もう一回、もう一回。ストライクキング。ありがとうございます。もう一声ってまた言おうかと思ったんだけど、ストライクキングブルっていうのあまりにも面白かったから、ちょっともういいかなと思ったんですけど。はい、というわけでですね、皆さんのキャラクターを暴露してもらったんですけれども、はい、暴露されていかがでしたか。恥ずかしいよね。恥ずかしいですね。俺はもうちょっとバナライフを満喫しとけばよかった。1ヶ月に1回ずつぐらい、ちょっとまあやちゃんのモハウス見たいね。あ、
そう、次はこう、次もエミリさんのような素敵なモグハウスですよ。いや別にそんなに変わらない。お前それ言ったら店やらされるよこれ多分、うん、ここのスタッフってメロを取るときにちょっと見せてもらえますかみたいな。今週のマヤのお部屋みたいな。そう、うわ今の部屋コーナーアイデア出ました。そういうのを聞かないんですよ。はいはい、聞かない、聞かない。なので皆さんぜひ楽しみにしてください。バナティフで見かけたら優しくしてください。よろしくお願いします。来年もですねまだまだ続きますので、はい、皆さん一緒にですね、バナディール生活を共有していきましょう。はい、エマのバージョンアップもねたくさんありますので楽しみにしていてくださいね。はい、ヘローの方も楽しみにしていてください。はい、じゃあ最後はあれで、あれで、はい、わかりました。いいですか。はい、全力ですよ。はい、台本に書いてありますから全力で。わかりました。はい、行きますよ、せーの、メリークリスマス。というわけで今までは一人ずつやってきたんですけれども、はい、これ最後なので3人でやりたいと思います。だけど何をやるかなんですがこちらでございます。ダダン、ミモル。おー、ミモル、アマスズ祭りですね。アイドル選手ミモルを、はい、実際やるじゃないですか、みんなで応援するじゃないですか、はいはい、あれをこの場でやりましょうと。おー、最後に楽しそう、ね、じゃ配役を発表すると、はい、ミモルがエミリちゃん。あ、はい。でこれなんだ、ウルゴアだっけ、うん、が僕で、うん、でマエちゃん何をするかっていうと、うん、あの応援する人。プレイヤー。プレイヤー。プレイヤー代表。なるほど。みんな、アマスズ祭り楽しんでる？私はミモル。よろしくね。そうはさせるぞ。この世界に祭りなどいらん。私がバナディールから祭りを消し去ってやる。みんなお願い、私に力を貸して。応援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 パシン、応援応援パシン。そんなんじゃ応援たまんないぞ。ミモルいっぱい戦ってるよ。早く早く、パシン、ふわパシン、ふわパシン、ふわ。よし、こうなったらたまったたまった、ダンシングフォースをお見舞いしてあげるわ。面白い、見せてもらおうではないか。サマーシャイニングサンバー。足りない足りない足りない、サマーシャイニングサンバー。全力で全力で、サマーシャイニングサンバー。うわー、己小娘め。よし、最後の技よ、エターナルバナーイリュージョン。しゃべった、何バカな、この私がこんな小娘にやられるはずは。覚えていろ、この狩りは必ず。うわ、よかったよ。まあ、大体こういう時我々が手叩いたらスタッフさん手叩いてくれるはずなんだけど叩いてくれなかったね。あれだったのかな、足りなかったのかな、応援が足りなかったのかな、応援足りなかったかな。みんな踊らないからですよ。いかがだったでしょうか、夏祭り。皆さんもぜひ今年の夏あったら楽しんでくださいね。